つれなさを昔に懲りぬ心こそ人のつらさに添えてつらけれ心ずからかっこ恋しさも心ずからのものなれば置きどころなくもてぞわずらうかっこ閉じる苦しみます。あまりにお気の毒でございますから、と言って、女房らが女王に変化をされるように進めた。改めて、何かは見えん人の上に、かかりと聞きし、心変わりを、私はそうした風に変わっていきません、と女房が再院のお言葉を伝えた。力の抜けた気がしながらも、言うべきことは言い残して帰っていく源氏は、自身が惨めに思われてならなかった。こんなことでは、愚かな男の霊として、噂にもなりそうなことですから、かっこ、犬神の、床の山なる伊佐屋がは、いさと答えて、我が名漏らすな、などというのも、恋の成り立った場合の歌で、ここへは弾けませんね、と言って、源氏はなお女房たちに、何事かを頼んでいった。もったいない気がいたしました。なぜああまで気強くなさるのでしょう。もう少し近くへお出ましになっても、真面目に求婚をしていらっしゃるだけですから、失礼なことなどの起こってくる気遣いはないでしょうに、お気の毒な、と後で言うものもあった。西院は、源氏の価値をよく知っておいでになって、愛をお感じにならないのではないが、好意を見せても、源氏の外貌だけを愛している。一般の女と同じに思われることは嫌であると思っておいでになった。接近させて、下に隠したこの恋を、源氏に感化されるのも辛く、女王は大思いになるのである。Thank you.